パトローブックス、ボートレースの提供でお送りする東京線のトラフィック情報センターから斉藤さんです。新高速道路は湾岸線千葉方面からの西行きの新千葉付近でトラックなど車4台の事故のため千鳥町までの渋滞です。千鳥町から空港中央までは1時間25分かかっています。また4号線の下り桜上水付近には故障車が止まっているため新宿に出ています。神奈川県の小田原バイパスは、上り線の南口線の方付近にトラックが止まっているため、国道沿いの交差点に渋滞が連なって、合わせて1キロ渋滞しています。道路交通情報センターでした。斉藤さんでした。かわって羽田フライフトインフォメーションから、石尾さん、ビッグバードから石尾さんです。はい、おはようございます。今朝の羽田からの国内線、国際線出動線が、すべて通常通りの運行です。